さっき2回ぐらいチャイムの音鳴って見に行ったんだけど、誰もいなくて、もしかしたらまた鳴るかなと思って急遽動画回してます。やらないかもしれないけどね。聞こえた？聞こえた。ちょっと見に行ってきます。いないよね。ちょっといないです。もしまたチャイムの音鳴ったりしたらまた動画載せようと思います。ではおやすみなさい。